今年 J2 で戦うことになって、それでもお二人はチームに残られたっていうのは、まあ、改めてになるかもしれないですけど、チームに残った理由っていうのはどういうところだったんですか。非常に難しい答えにくい質問になってくる。答えにくいよな。まあ俺は、うん、まあもちろんそのまあ年も年なんで J1 でやりたい気持ちももちろんあったんで、正直に言うと、まあ、移籍先ももちろん探しましたけど、まあなかったっていうのも、一つやし、その中で契約延長してくれるっていう、このチームに去年拾ってもらって延長してもらえるっていうのもあったし、まあ、やっぱり J2 に落としてしまったっていう責任もあったので、まあ、なんとかね1年で J1 昇格させたいというかね、それをが恩返しだと思ってるんで、まずはそこをしたいっていう、まあ、その目標にしっかり自分も力を貸せればなっていう思いで契約させてもらいましたけど、はい。僕はワールドカップが終わって、まあ、今の本当乾の話も本当にもう僕も本当に、まあ、持ちっていうか、それは多分サッカー選手みんなそうで、少しでも上のレベルで自分がプレーできる可能性がもし目の前にあるのに、うん、それをなんていうんですかね、じゃあ例えば落としてしまった責任とか、じゃあいろんなものを理由でそれを断ってクラブに残るっていうのは、僕逆にクラブからしたら迷惑な話だって思ってるんですね、正直。やっぱりそれ常に上を目指すから頑張れるし、僕もじゃあいやもう J2 落としちゃったからもうエスパルスで頑張るよっていうテンションで僕も乾も多分やってたら、多分こんな頑張れないよね。やっぱ常にこう上で、乾もやっぱヨーロッパリーガでもバリバリやってワールドカップもプレーしてて、やっぱ上のレベルを知ってて上にでやりたいって思いがあるから、今この環境でプレーするって決まった時に本当にもう腹くくってもうここであげようってやっぱ思えると思うし、で僕も本当そうで、ワールドカップ終わった時はやっぱ上でやりたい、ワールドカップっていう場を経験したので上でやりたいって思いが本当に強かったし、だからね今年の初めは、あの当然ね、それはエスパルスのをずっと応援してる人からしたら面白くないのも全然理解できますけど、でもやっぱもしいいクラブからオファーあるんだったらそこでやりたいっていうのは自分の中ではもう絶対持ってて、ただ僕の場合はやっぱり、まあ、去年キャプテンとしてエスパルスでプレーしてて、言い方悪いですけど他の J のクラブで J1 のクラブでやるっていう選択肢はもうすぐなかったです。もうそれはもう海外のプレーでプレーするかエスパルスで J2 でもプレーするかの本当に2択で、でやっぱりそれは、エスパルスを落としてしまったっていう、なんて言うんだろうな、申し訳なさよりもエスパルス本当はもっとできるのになって思ってたっていう、そのポテンシャルを感じてたところはあるので、なんかそのエスパルスで J2 で1年やるっていうのでも正直やりがいはすぐあるんじゃないかなっていうのは感じてたので、だから最終的にもうあの海外がないっていう時点でもうエスパルスでプレーするっていうふうに決めましたけど、でもまあ乾も僕も多分それは逆に、これ分かんないです、見てる方とかエスパルスのサポーターの方とかエスパルスの選手がもし見せたらみんな感じてほしいのは、目の前に例えば今じゃ僕ら2人にレアル・マドリードからオファー来たら断った方がいいですかっていう話なんですよ。例えばですよ、究極本当目の前にからやっぱね上のクラブからチャレンジする可能性があったら、それはやっぱりそこを僕は掴みに行くべきだと思うし、うちのディサロが湘南に移籍するっていう決断をして湘南に移籍するんですけど、それもやっぱりそうやってねチームが J2 なのに一部に一人だけ行くどうなのってなるかもしれないですけど、それは個人のやっぱ頑張った証なので、なんかそれはやっぱサッカー界のノーマルとして、やっぱ僕はそういう選手が周りにいたらいやもう行けって当然言うし、なんかそれは逆にねそれがあるから僕らもここで今頑張れる、このチームを上に上げようと思ってもっと上を目指して頑張れるっていうのはあるのかなと思いますね。このチームにはポテンシャルがあるっていうのは主にどういうところから？あるよね。あるある、めちゃくちゃある。まず個人として、はい、特徴を持った選手が多い、いい選手がすごい多いんで、俺ほんと去年来るまでは印象がなくて、はい、まあ対戦もしたこともなかったし帰ってきてからもなかったんで、でまあやっぱ試合もそんなに見る機会もなかったし、でまあ順位は下やから、あ相当
なんか弱いんかなって思ってたら、で入ったら上手いやつ多いし能力高いやつも多いし、なんでこんな下の順位にいるんやろっていうのが正直な印象で、ただまあまあ能力が高い個人のこう技術が高いだけじゃもちろんチームって成り立たないんで、まあそういう勝負弱いとかいろいろあるんですけど、そういうところを抜いたら本当にポテンシャルっていう意味ではめちゃくちゃあるよな、このチームのみんな見てもどの選手見ても思いますけどね。そこは僕はまあ本当そのチームっていうところ、選手もそうですけど、本当この街とかそのこのクラブっていうものにもっと伸びしろとかポテンシャルがあるんじゃないかなっていうのをすごく感じてて、僕息子が小学校4年生で静岡でサッカーやってるんですけど、静岡の子供たちのサッカー好き度すごいんですよね。あ、そう、僕だから東京、鳥栖で日本3チーム目なんですけど、あの小学校で静岡市の小学校って下敷きが選手の顔写真入りの下敷き配られるのよ。そうだから子供たちがみんなエスパルスの選手を知ってるの。すごいな、 それで小学校の低学年の子は漢字読めないからまず外国人から覚えるの読めるカタカナの選手から。そういうことだ。そうだから、そうなんかそうやってまず町の、じゃあ本当にうちの子の友達の、じゃあ女の子、小学校1年生2年生の運動しないような女の子でも、うん、エスパルスの選手の名前分かってるとか、あと本当僕がびっくりしたのはスーパーに行ってあんまりないんですけど40代50代の女性の方に頑張ってよって声かけられるって、うん、あんまないんですよ他の町って。要はあんまりそうサッカーをあんま見てるその層が見てないから。でもそういう人たちが普通にいや頑張ってよ今週行くからねって言ってくれる町なんですよね。確かに。そうだからその本当にこの土壌として、逆にそれが恵まれすぎてて、そんなに変な話努力しなくても集客できちゃうとか、もしかしたらそういう問題もあるのかもしれないですけど、でも本当にこの町はサッカーっていうものがもっと大きくできたりとか、もっとそのサッカーでいろんな人のつながりとか町を大きくできるポテンシャルを持った町だと思うんですね。でやっぱりこうね、オリジナル10と呼ばれててサッカー王国静岡と呼ばれてて強豪と呼ばれててっていう、それはやっぱ昔の話で、正直今はやっぱ現実この状況でも J2 でもあれだけお客さんが入ってくれる街って多分ないんですよ。アウェーでじゃあ例えば乾のプレーが見たい、じゃあそれで岡山にすごいサポーターが入るとか、そういうのはたくさんね今どこ行ったって新記録なんでしょっていうのはまああるにせよ、でもやっぱりホームは常に J2 でもあれだけたくさんの人が見に来れるスタジアムってやっぱあんまなくて、なんかそこがもっとそのチームとかそのクラブとか選手にとってもっとプラスになる可能性はあるんじゃないかなっていうのは思ってます。だからなんか正直まあ今勝ってるからいいですけど、勝ってない時はホームの雰囲気が逆に選手に対してプレッシャーになっちゃう、ちょっとだからまあヤジとかもやっぱ多いスタジアムなんでやっぱそれがマイナスになっちゃう。でそれがやっぱそれをそこに初めて来た小学生の子供たちがスタジアム怖いって思っちゃってちょっと足が遠のいちゃうとか、だからそうやってこの町にはもしかしたらもっとサッカーっていうもので変な話もっと町おこしができちゃうぐらいのポテンシャルが、まあジュビロのねあっちの方も含めて静岡県っていうこの町全体には本当は僕あると思うんで、だそういうところを本当に感じれてるので、だからこそなんかもったいないなと思うし、チームがもっと強くなればいいし、で僕は選手だからまずそこですけど、本当街の中でもね、なんかまあ僕ニュース番組ちょっと出たりとかもしてますけど、そうやって本当になんか街がサッカーのもっとサッカー王国じゃなくて静岡サッカーの街だよねっていう風になってけるんじゃないかなとは思ってますけどね。まあ、乾選手がさっきおっしゃってたチームの方のポテンシャル、すごいいい選手がいっぱい多いっていうところで、今年ももう素晴らしい選手が揃ったと思うんですけど、開幕前のその J1 昇格っていうところに向けてのこうチームの雰囲気とか自信っていうのはどういうふうに感じてました？まあ J2 で戦うには十分すぎるメンツが残ったなとは思いましたけど、まあ言っても簡単ではないんでJ2 ももちろん、でもこれこのメンツで上がれへんのはないなっていう
のはありましたけど、こうそこからまあおっしゃってた通りなかなかうまくいかないというか、まあ、J2 簡単じゃないなっていう時期があったと思うんですけど、まあ、その時期に何か足りてなかった部分とかっていうのは今振り返ってみてどういうふうに感じてますか？乾がピッチにいなかった俺出れてなかったんで、そう簡単に言うと本当に、まあ、やっぱりそれは分かんないです、まあ、いろんな、ね、ことが当然あるにせよ、まあ、やっぱ監督も変わりましたし、まあ、いろんなことがある中でやっぱ僕らはやっぱ勝ち方を知らなかったっすよねっていうのは、やっぱ J2 にいても、うん、要は J1 で勝てないんだから、うん、J2 でもじゃあラストの終盤5分の過ごし方とか、うん、じゃあこの前の大分戦みたいなああいう時にやっぱ本当上位のチームと本当ここ勝ち点3っていう時にやっぱりそこで点を取る選手とかっていうのがやっぱり、まあ、特に序盤は 0-0-0-0、うん、でその次の、長崎の 1-1 もやっぱ山形でしっかり経験積んできて、うん、本当自信を持ってプレーしてるディサロが1点取って引き分けだったりスーパーゴール決めて 1-1 だったりしたんで終盤に、そういう本当になんか、うん、ちょっとうまくいかない時にいや大丈夫だよ楽しくやろうよっていう選手がやっぱり特に序盤とかはやっぱなかなかいなかったので、で本当この前の大分戦なんかやっぱあれで 1-1 になってわーってなってもおかしい状況ですけど、そこで一発入れてくれたりとか、長崎戦とかもじゃあ 2-2 に追いつかれてちょっともしかしたらそのまま行かれちゃってもおかしくない状況で、しっかり、ね、前にこうプレーしてくれる選手がやっぱピッチ内にいるっていうのはやっぱそれはなんていうんですかね、乾ってどんな時も出していい俺にって言うんですよねやっぱ、ね、うまくいってない時ってボール受けるの怖くなる選手もやっぱいると思うんですよね。やっぱそうじゃなくてどんな時も困ったら、まあ、そこに依存するのも、ね、正直言えば乾がいなきゃっていうのはダメなんですけど、でもやっぱ乾に出せばなんとかしてくれるっていう感覚を今みんな多分持ってやってるんで、それがやっぱ序盤僕は実際ピッチに立っててこううまくいかない時にみんなこう「ええ俺に出していい俺なんとかするから」っていうところのそのやっぱ自信、この今ちょっと今しんどい時にやっぱこうしっかり立ってプレーできる選手がちょっとまああの時はいなかったのかなっていう意味ではシンプルに乾がピッチにいなかったそこから持ち直したっていうのは乾選手がピッチにいるからっていうことになるんですかねまあでもまあそれは変わったからね。そうですね、まあ、あとはやっぱその乾のそういう姿っていうのは周りに派生するなっていうのはすごく見てて感じました。やっぱり乾がじゃあね、よくするじゃあくさび受けてターンするじゃないですか、あれをまあ見てみんながやっぱ特に中山勝つなんてめっちゃ上手だったよね。上手だった、ほんまに上手だったあいつ中山勝とかはやっぱ背負うプレーとか足スピードある選手なんで正直あんまり得意じゃなかったんですけど、今はやっぱりその乾がああいうプレーをするっていうのを見て自分もやってみようっていうのでそれやっぱやっちゃうようになるんですよね。やっぱそれをこうやっぱ乾が実際にピッチ内に一番のやっぱお手本がいるっていう状況で、まあ、これ僕と乾がいつも言ってるんですけど俺ら最年長じゃないですか、俺らがやろうって言ってますそう俺らがいやもうきついよって言っちゃったらもうみんなきついってなっちゃうから、まず俺らがもう分かんないですよ、ちょっとじゃあ練習理不尽だったりきつかったらもう口では何か言ってもいいからとりあえずやろうっていうのは僕ら決めてるんですけど、だもうそうやってもうまずやるとしたらやっぱそれを見て本当にやっぱ選手たちはみんなやっぱ意欲的にやっぱ練習やっぱやるようになってきたし、うん、やっぱそうやってこうピッチの中でしかもね、多分試合とか見られてたら分かると思いますけどあれだけのプレーを見せてくれる選手が普段練習でやってたら他の選手もやるじゃないですかっていうのがなんか今の本当にいい循環のところなのかなとは思いますけどね。本田選手に今乾選手の良いところすごく語ってもらったんですけど、乾選手は本田選手が一番後ろに構えてくれてるっていうのはどういうふうに大きいですよね。やっぱりいやまあやっぱ安心感は多分みんな持ってると思います。その、まあ、うまくいってなかった最初の、開幕からの試合もやっぱゴンちゃんがいるのといないのじゃ絶対結果が全然違ったと思うんで、特にあの時は
ピンチもすごい多かったし、めっちゃあったね。すごい多かったんで、カテゴリー落ちたよなっていうぐらいあったよね。ほんまに開幕戦とか特に、あやばっと思うぐらい全部止めてくれてたから、負けててもおかしくないぐらいやったんで、そこの安心感上から見ててもすごい分かったんで、ピッチにいるやつらは特に感じたんじゃないかなっていうのは思うし、まあそこから俺も試合出るようになってからもやっぱ何回もそういうシーンは、まあ去年からありましたけど、まああとはさっき言った本当に、まあゴンちゃんも言いましたけど、まずやるっていうのは本当一番示してくれてるんで、そこはだからゴンちゃんがやってんのにとか、まあ俺が一番上で、まあもちろん俺は文句も多いんで文句言いますけど、まあとにかくやっぱゴンちゃんもやってるから俺もやらなっていう思いにもなるし、俺がやればみんなやってくれるかなっていう思いももちろんあるんで、文句言いながらですけど頑張ろうっていうのは、まあゴンちゃんがいるから多分そういう風にできてるところはあるんで、まあ安心感もあればやっぱ頑張れるこう源にもなってくれてるっていうのはありますね。こう、まあ、先ほどおっしゃっていた目標のところで、まあ、J1 昇格とまたその後っていうところもあると思うんですけども、そこの目標に対して現時点のチームを見た時の手応えとかっていうのはどうですか？サッカー大使さん難しい質問なんですよ。手応えで俺この3連勝はすごい大きかったと思うんで、うんうん、勝ち方もまあもちろんこう危ない試合もありましたけど、そこを接戦ですけどこうものにしてきたっていうのは、しかも上位とか、ね、順位も近いような相手に、まあ、最初の3連勝、1回目の時の3連勝は、まあ、やっぱちょっとね力の差もあったり勢いでいってたりとかの3連勝だったんで、半信半疑だったというかそんな感じだったんですけど、今回の3連勝に関してはすごい大きかったなっていうのは、自信にもみんななってるんじゃないかなっていうのはあるんで、ただやっぱやっと上見えてきたのにここで緩めてしまうと全く意味がないんで、次の千葉とかね、その後の栃木とか、ここからがまた大事になってくるんで、本当に引き締めないとっていうのはありますけど、うん、まあよくはなってきてるとは思います。本当に犬が言ってた通り、今ここ3試合は本当にまあ、チームとしてというか本当に、うん、アウェーが続いた中で、特にあとの2試合18人、まあ、ほぼ同じメンバーで行って、やっぱそこのまずはなんていうんですかね、まあ、監督がファーストチョイスするようなメンバーのところはすごく今自信を持ってやれてるのかなっていうのはすごく思っていて、ただ安定して勝つとか本当にじゃあ苦しい状況で勝てるようになるとか、じゃあ本当未来をずっと先行って見た時に、まあ、僕ら2人が、まあ、いなきゃいけないとか、じゃあこの選手がいないとチームとしてうまくいかないっていう状況がやっぱ出てきてしまうと、やっぱここから先本当にずっと勝ち続けるためには難しいのかなっていうのは思っていて、まあ、これはまあ事実なんで、僕はまあ僕らは当然頑張りますけど、言うと今エスパルスって実は平均年齢結構高いんですよね、スタメン30歳ぐらいなんですよ。そうそうってなると、じゃあ来年 J1 で行った時に31歳になるわけですよ。で再来年32歳になるわけですよ。でエスパルスはじゃあ5年後 J1 で優勝しますっていう計画を立ててる時に、5年後今のメンバーで行ったら平均34歳になっちゃうんですよ結構しびれるじゃないですか。ってなった時に、本当じゃ今はもしかしたらすごく固まってきたかもしれないですけど、こうやってチームが今すごいいい流れの時に、やっぱそこに本当若い選手がどう乗ってくるかとか、じゃあ、ね、キーパーも23歳が2人いて、でイヌのポジションも若い選手もいるので、だからそういう選手たちが、あ大丈夫ですよ別にゴンちゃんイヌイ君今休んで大丈夫ですと、僕らやるんでっていうぐらいの本当たくましさだったりを、本当このチームのやっぱ若い選手、もっと言ったらユースにもいい選手いますし、ジュニアスミー選手、そういう選手たちがこうどんどんそうやって出てくるようにやっぱなってこないと、本当にじゃあずっと勝ち続けるチームとか、多分こっからねラスト何試合20試合弱ですかで、同じメンバーで勝てるわけないんですよ、週2試合になったとしても、うん、絶対にじゃあラッキーボーイとか、じゃあもしかしたら
僕と乾が2人揃ってレッドカードもらって出場停止になるかもしれないし、2人揃って怪我しちゃうかもしれないし、ピッチにいない時があるかもしれないですけど、その時に試合終わった時に、いやあの2人がいなかったから勝てないよねと、勝てなかったよねとかってなっちゃったら、やっぱそのチームってそこまでなんで、当然ね、核になる選手はいますけど、でもその選手がいなかったとしても、それでもやっぱ勝てるチームっていうのが本当に僕は強いチームだと、特にマリノスなんか見てるとすごい思うので、やっぱそこの部分は、うん、自分の中ではやっぱ今の、うん、ここ3試合このメンバーで勝ったのはすごい大きいですけど、まあ僕はやっぱこっから先だなって思うし、なんかこっから先本当そういう若い選手がもうどんどん、いや俺もやります俺もやりますって出てくるようになったら、その今の自信がもっと強固になるんじゃないかなって。だから僕も乾も今頑張んないと試合出れないみたいな、うん、変な話、じゃあ週頭練習しないでも試合使ってもらえるじゃなくて、もういやお前週頭やってないから監督からもちょっと使わないよ今週は、他の選手も頑張ってるからっていう風なチームになってったらもっと強くなるんじゃないかなと思ってますね。まあ俺らは出ますけど俺はレベル上がってると思いますね。結構いい選手いるよね。熊本の坊主の子、あの子うまかった。こんなこと言ったら怒られるのかな